F2 参戦の角田裕毅、課題はランキング4位以内。レッドブルのモータースポーツアドバイザーを務めるヘルムート・マルコは、2020年に FIA F2 に参戦する角田裕毅にランキング4位以内という厳しい課題を突きつけました。彼が F2 初年度からチャンピオンシップのトップ4で終えて F1 に行くのに十分なライセンスポイントを獲得することを期待している。彼は信じられないほどレースを作り上げる力を持っている。 FIA F3 で絶対にうまくいかないと思うような時でも素晴らしい追い上げを見せた。彼はすでにオーバーテイクが非常にうまいことを証明している。予選はまだまだだが、彼はそれにも一生懸命取り組んでいると、はい、マルコ G がね、はい、はい、マルコ G、はい、はい、まあ厳しい、はい、まあ課題っていうよりは期待ですけどね、はい、まあ4位以内に入れば満たすってことですね。素晴らしい、取れるよ、はい、取ってきてもらいたいねっていう、まあ、うん、もうこれごくごく当たり前の期待値ですよね、はい、うん、まあスーパーライセンス期待しない方がおかしいですから、まあまあまあ、普通に参戦するからには、うん、はい、まあ角田君は2018年に、はい、日本の FIAF4 でチャンピオンになって、はい、で2019年は FIAF3 に、はい、まあ、ステップアップと、はい、まあ、結構その落差って大きかったと思うんですけど、はい、まあ、こっち120馬力でこっち、400馬力、うん、だから、まあ、だいぶ大きなジャンプだったんで、うん、まあ、かなり最初は苦労しましたよね、はいはい、まあ F、それまでにユーロ F3 みたいな、その、何でしたっけ、ユーロオープンか、はいはいはい、で、まあ、F3 の練習もしたりもしましたけど、まあ、チームがね FIF3 の方は、イエンサーはちょっとやっぱりチーム力がまだまだな部分もあったり、うん、特に、まあ、予選、はい、特にシーズン序盤は予選のセットアップができてなくて、予選が全然ダメっていうパターン、はい、だからマルコ G はこう予選がまだまだだがって言ってるんですけど、うん、まあ、それはどっちかというとチーム力による部分が大きくて、はい、予選専用のセットアップっていうのが全然できてなかったんで、うん、予選全然パフォーマンスダメだったと、うん、ただまあ決勝ではそこからどんどん追い上げていく、はい、まあ元々の速さはあるから、うん、決勝のペースは良くてどんどん追い上げるっていう、そのシーンが結構目立ったんですよね、シーズン序盤は、うん、ただチームのそのセットアップ能力とかっていうのを、うん、角田君と、まあ、エンジニアが一緒になって、はい、かなりこうシーズン減るごとにこう伸ばしていった、うん、なんで後半戦というか、まあ、イギリスあたりからはその予選の問題というのはかなり解決されて、はい、後半戦すごい良かったですよね、うん、なので、まあ、結果的にモンツァで優勝したりとか、うん、まあ、3回表彰台に乗ってっていう結果が出せてるんで、はい、まあ、本人としてもその1年目はかなりそのいいステップが踏めたというか、まあ、ヨーロッパでいい経験が積めたっていうふうには考えてるみたいですね。ああ、なるほどね。で、そのマカオでハイテックの、はい、同じ FIFIFE なんだけど、うん、ハイテックって、まあ、うん、もうちょっと上のチームに乗って、はいはいはい、まあ、マカオ自体ではその結果は出せなかったんですけど、うん、でも、あ、やっぱり自分のその能力としては大丈夫だっていうのは、うん、やっぱチーム力のその差っていうのははっきり彼は感じたみたいなんで、うん、マカオでやっぱその自信を逆に持ってたっていうふうに言ってましたね。だから、まあ、今年 FIAF2 に参戦するにあたっても、うん、まあ、最初は多分ちょっとまた苦労するとは思うんですよね、うん、FIAF3 とはまた走らせ方が全然違うんで、うん、まあ、そこをいかに早く適応できるかだと思いますけどね、まあ、本当にシーズンあっという間に過ぎちゃうんで、うん、F2 って、うん、走る時間もやっぱ1レースの週末の中で短いですからね、はいはい、フリー走行45分あってもその次もう予選なんで、うん、なかなかねその1回うまくいくこの流れに乗らないと、どっかでつまずいちゃうとずっとそのつまずいたまんまになっちゃいがちなんで、まあ、その辺が、まあ、早めにこう、うん、その流れに乗れればいいなと思いますけどね。2020年のカーリンは19年とエンジニアリングとか体制が変わってない、うん、基本的に変わらないっていうふうに聞いてますけどね。なるほど、うん、ただ2019年も良かったかっていうと、うん、まあ、いい時もあったけど、うん、まあ、そうじゃない時も結構あったり、ただまあそれはカーリンがちょっと他のカテゴリーに参戦して、まあ、特にインディーとかに参戦したんで、いいエンジニアがそっちに取られちゃったっていうのがありましたからね、うん、まあ、エンジニアだけじゃなくてメカニックもそうだし、うん、
同じ人でずっとやってるわけじゃないですからね、うん、カーリーみたいに大きなチームでいろんなカテゴリー参戦してると、はいはい、なのでまあその辺が去年の前半戦はトラブルも多かったし、うん、セットアップうまくいかないこともあったんでなかなかうまくいかない理由だったんですけど、うん、まあもともとそのカーリー自体は力のあるチームだし、そうですよね、あとまあ、はい、あの自分のところでちゃんとシミュレーターも持ってるし、うん、ダラーラのシミュレーターを使って、うん、もっとその本格的なセッティングをしたりとかっていうこともできるんで、はい、なるほど、まあ、その辺のその下の方のチームとは違うから、まあ、そのカーリンが持ってる本来の力がきちんと出せれば、うんうん、まあいいかなと思いますけ ど、 なるほど。ただまあタイヤが新しくなるんで、あそうかみんなね最初多分戸惑いながらの、うん、そうかみんなゼロベースなんだね、うん、変わるから、うん、いかにその最初のイニシャルでセットアップこれだっていうのが見つけられるかどうかだと思うんですけどね。そうすると、まあ、角田くんなんか初めてのシーズン、F2 の初めてのシーズンだから、うん、そうやっぱチームメイトが大事になってくるんですかね。そうですね、うんうん、ちゃんと経験があって、タイヤ、ピレリタイヤうまく使える人であるといいですけどね。なるほど、なるほど。あ、余ってるんですか、そういう人は。松。っていうのがいいと思うけどな。うん、いいと思うけどな。まあね、予算的にもう2台分払ってるんだったら、ね、いいんじゃないかなと思いますけどね。どうなんですかね。まあ、角田くん、あの、見た目は小学生みたいですけど、はい、中身結構ね、あの、成熟してるというか、うん、そうですね。大人ですからね、うんうん。結構気が強いところもあるし。ね、気強いね。絶対負けないみたいな、結構強い。それを、まあ、わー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 言わないけど、でもちゃんとそれは持ってるんで、あの、見た目に騙されない方がいいと思いますけどね。そうですね。まあまあ実際ね、こう、結果も出してるからね。うんうん、だからヨーロッパでやっていく、あの、力というか、メンタリティはすごくあると思いますよ。ね、うん、すごいよね。うん、いつも見てて感心します。はい。な感じ？はい。まあ、じゃなきゃね、おじいちゃんも応援しないというか、うん、気をしないですから。おじいちゃんから見たらもう、ひ孫かひひ孫ぐらいになっちゃうんですね。お年玉もらえるかもしれない。うん、いやーって思ってるかもしれない。そんな感じですか？はい。はい。では、今年。ね。まあまあ、これでノブ選手も戻ってくれば、日本人はね、2人。そうですね。2人いると、まだね、はい、楽しみ方も増えますね。うん、3人じゃないですか。ごめん、ちょっとまだ発表されてなかったから、はい、3人です、はい、3人ですね、はい、丸のも頑張って、はい、うん、ということで、はいはい、今年の F2、皆さんまた大いに盛り上がってまいりましょう、はい、はい。